どうも、ヌヌです。今日も一日お疲れ様です。というわけで、毎日16時公開、マリオカート8デラックス実況。今回のレートが5318レートスタートのヨッシーサーキット 150cc ですね。今回は動物の森のコスチュームでいきます。とりあえず、アイテム取れた。最近モンハンの実況もやってるんですけど、モンハンやってるとマリオカートの操作がちょっとおぼつかなくなるんだよね。特に LR ボタンのその使い方というか、なんかね、おかしなことになる。あぶねー。ヨッシーサーキットはこのカーブが多いのが好き。おーって、あー落ちちゃった。行けポチャよ。さあ3周目、6位7位でスタートですね。3周目はきっと、ほらー、いい感じ。はい、久々に19点プラス。はい、ワリオスノーマウンテン 150cc ミラーです。まずスタートダッシュは成功。ミラーのここって初めてな気がするけど、初めてじゃなかったっけな。あそこショートカットなのは知ってるんだけど、アイテム取らないで。落ちちゃった。レイ。まあとりあえず。そうか、ミラーだから曲がる向きが違う。これだけ持ってってもな。アイテム取れなかったし。オラキラー。
赤甲羅の渦まれた。ダッシュバン、ダッシュバン。アイテム2個。星6位。まあいいでしょう。第3レースミュートシティ。さあスタートダッシュ、ダッシュバン踏んで、ダッシュバン踏んで、踏めなくて踏んで、さあ現在2位ですね。出だしだけどね。なんだよ、ここでコイン取る。よいしょ。高々のアイテムなし状態はちょっと怖いけど、あー落ちたし、段階でいるのが嫌だな。いやー11位かー、きついわー。11点マイナス。